はい、じゃあ行きましょう。あ、それですか。なんとかユニフォーム、なんちゃらユニフォームってやつ。うん、やめる。みんななんか色の違うんですよ。みんな赤に来てんじゃん。まあ一応師匠と同じことなんじゃないの。いくつなの。もう小学校。いやいや、また終わり。下の子だよね。ありがとうございました。下の子だよね、お母さんね。そうだよね。本当やったね。すごいね。ボールボールボール。すごいすごい。すごいすごい。よし、はい。下の子何歳だった。何歳。何歳。8歳。8歳か。大きくなった。そうか。すげえ道込んじゃなかった。うちはほら、あ、そうだった。うちはすぐだからすごかったこっちゃん。こっちゃんほら、師匠に16番をあげてくれ。すいません。16番だ。師匠、誰だっけ。師匠、こっちこい。師匠、ここ。すみません。しょうがないから、菊ちゃんの分も今度買ってあげるからいいの、お母さん買ってくれるの。いいよ。ありがとう。よかったでしょ。追加。ありがとうございます。追加してあげるよ。これ上だけで8000円でした。まあ、安い子なんだけどね。安い子するよね。うん、早く払いたくてしょうがなかったね。あ、菊ちゃんの来た。あの、ほら、生地とさ、見えない。うん、いやいやいや、見なくて。普通の小山さんのあれじゃなければ2万ぐらいするよ。斉藤さん買ったやつ2万ぐらいしたの。生地だけだと3000とか4000くらいで。色とかなんかいろいろあるんだよね。そうそうそう。うん、はい、はい。俺がネックで俺は何万負けたか分かんねえよ。え、何何。俺を取り返そう取り返そうって何万もやる。あれだな、小川さんの娘さんでも買ってあげねえとな。いや、いいよいいよ。まだまだ。ちっちゃいやつだったら、5000とかで買える。いやいやいや、そうでもない。カズじゃん。オッケーオッケー。あ、カズ、10着以上とかね。10着以上とか。そうなんだよね。うん、小山さんの時も言われて。うん。セカンドって誰だ。田島さん買ったの。田島さん買った。でもほとんどそうでしょ。ライトって誰も持ってるっけ。うちも。あー、はい、行け、行け、行け。はい、ワンアウトね。ライトチューマちゃん。ライトチューマちゃん。センターナビちゃん。センターツッキー。あー、俺の選択としてはセンターラインをなんとかしたい。今日行けんじゃん。いいでしょ。うん、今日の守備ね、割といいと思うよ。ね、うん。
これさ、かぶってマスクしながらやっていいんだよね。本当はダメだけどね。マジで、うん、高校野球今やってるけど誰もいないでしょ。マジ、あ見たことないでしょ。本当はダメよ。本当は、うん、審判に言われたら、うん、まあだけどほら、そもそも帽子のさ、つばっていうのも、相手にこう、目の動きとかを、あー、押しちゃった頑張れ頑張れ頑張れ、悟られないように、あ、声ね、声かけついてるから、うん、あー、なるほどね、うん、まあ、こう隠すっていうのは別に、本当は別に悪いやじゃないんだけどね、うん、なるほどね、うん、牽制来るよ、牽制、じゃあ久しぶりじゃない、うん、ね、そうそう、うん、俺もさ、9人、8人とか9人で12人でなってるから、ええー、とかって俺全然見なかったんだよ。一応ね、4月12日はこれするから。あ、そうなの、ね、いやぁ、まあ、12か。12俺、うん、そうだな、出張だな。ほんと。ほら。19、あの、5日やりそうだからさ。うんうんうん。あれ、12はそんなに集まり悪いんだっけ、2人とか1人、まあ、そう、12やっちゃうと毎週になっちゃうからさ、いやないっすよな、わかんないよね、中止が入る時もあるし、今日ファーストじゃん、ピッチファーストファースト、はい、いいよ、ツアツアウト、いいよいいよ、はい、ピッチファーストね、ツアウトね、ワロー、ツアウトですか、うん、スワローズ、スワローズ、スワローズ、うん、ヤクルトスワローズのユニフォームじゃん、初めて見ました、あー、違いますよね、何回、え、ファースト、ファースト、ファースト、あー、惜しい、惜しい、バックバックバック、惜しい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 なぁ、口は惜しい、惜しい、入ってたのに、入ってただけにな、今な、止め止め、ツーアウトね、ツーアウト、あ、ツーアウト、ツーアウト、でも今日間に合った、うん、いや、今日ね、5時から打ち合わせだったね、あー、夕方、あ、それで5時から打ち合わせ、それと話長いんだよ、あー、ナイツー、ナイピー、最初は招待制なんでチーム分かる、スワローズ、うん、SFBC って書いてある、うん、どういうのか分かんない、コンシューマーなんとかファイナンスみたいな、ファイナンスなんかなかったけどな、お母さんピッチャーの優勝でもいいんじゃないの、しないしない、今日あるとすればツッキー、うん、ツーアウトね、ツーアウト、俺がするときは俺キャッチャーだけど、俺がするときは間に合わないときバタバタしちゃうからさ、うん、俺、ね、チームのさ、言ったんだから、うん、あの背番号順で打順やってないね、今、うんうん、だから俺が休みのときは、俺打順やるけどさ、うん、俺が休みじゃないときは、お母さんまたメールするからさ、うん、ちょっと多いんじゃないの、あ、溜まっちゃったよ、満塁ね、満塁、打順分かりますか、1番が、あ、俺分かんねえ、1番宇佐美さん、宇佐美さん、2番なべちゃん、2番たっちゃん、3番誰、3番田島さん、誰だったっけ、分かんねえ、俺分かんねえ、見てるよ、お湯とお母さんと師匠が並んでるの覚えてるんだよ、うん、さあ、ツアーツアーと、
イクはもうなかなか取れねえかな。テイクダメだね。ダメ。うん。あ、本当。まあ、なんか神奈川からだったでしょ。土曜日ちょっとね、来れないようなとこ行っちゃってるから。あ、本当は。まあ、年に、あと飲み会に、飲み会とかで来れるか来れないかかな。飲み会に用事になっちゃうからね、だもんね。はい、ペラペラペ。3番、鈴木さん。3番、鈴木さん、うん、3番、鈴木さんだ。4番だ、あれ。